2000番やけどこれ3000やけど、あれ2000だった。エデンのこれは人入ってんな。いやベタベタ。おお、いそうじゃない。去年のちょうど今ぐらいにあそこで本流アマゴをヒットしてバラしまして、その時はネットもなかったし、また濁いかかったわ思ってヒーってなって、そういえばスプーンどうしたっけ。スプーンどうした。この前アマゾンで買った激安スプーンにアマゴの好きなオレンジとさつきの好きなグリーン塗って10枚ずつ作ったのを、そうだ、車の後ろのポケットだ。あそこ入れたわ。なんかいそうじゃない、あの辺の雰囲気、あの感じ、色。ここです。あそこのブッシュの下の辺にいたんだよね。あそこが浅くなっててさ、上から流したんだよな。でも朝だったんだよな。今もうお昼11時とかでしょ。時間的に甘く見んなよっていう時間ですね。なめんなよっていう時間なんですね。なめてんのかっていう時間。釣りないかな。昨日までさつき用に準備しましたタックルで頑張ったんですが、もう18g スプーンが全く当たりもしないので、濁いすら当たらないので、なんかちょっとさすがにちょっと変えました。リールがメルカリで2000番。ほらかわいい、見えるこれ。ちっちゃい何赤ちゃんこれ。まあちっちゃい。この辺から行ってみようかな。すぐ引っかかりそう。キャー、全く飛ばねえし、あれがすごい。何、引っかかるかなこれ。巻き癖がやばい。また飛んだ。ほら巻き癖やばい。この波の音にさ、こう紛れてさ、隠れてさ、行くって感じ。ほら、この浅瀬良さそうじゃない？昨日私はあそこでキャンプをしておりましたね。6時から9時までおりまして、5時から9時かな、3時間ぐらいおりまして、めっちゃ光るわ。これはオレンジなんだけどね、仕上げ登ってきてるしね。そこ引っかかんな。立ち位置を変えるか。
うおー、うぐいだ。あー、バレた。バレました。うぐいでしたね。うぐいさんが相手してくれました。ありがとう。まあ無理かな。ブッシュのあたり、あの辺とかさ、いるよね。いたらいるよね。これでさつきがかかっちゃった日にあんたもやばいよね。なんか石と間違えるで怖っ。ライズした。濃いかな。まだおるやん。そこでライズしたもん。で濃い引っかかってもさ、あとさ歯もないんだよ。どうすんの。それたらどうすんの。死ぬないからいいわとか言ってるし。もうこれは良かったのに一足遅いわ。ここなんか入ってくあれあるな。食べてます。ブロッコリーおいしい。1個残念なの薄いんだよね。思いっきり紫外線通しちゃう感じ。空が綺麗。飛行機雲。カメラで撮った方が空って綺麗だよね。
すぐね、横のこのポイントが魚影が濃いんですが、全くかかりません。